ゆっくり海外鉄チャンネルへようこそ。今回はあまり知られていない海外鉄道の乗車記録をゆっくり実況でお届けする、ゆっくり海外鉄旅シリーズだ。前回はサウジアラビアの首都リヤドから内陸に伸びるノースラインに乗車したのよね。そうだな。今回もサウジアラビアの鉄道に乗車する、紅海沿岸の都市ジェッダとイスラムの二大聖地メッカ、メディナを結ぶハラマイン高速鉄道の乗車記録をお届けするぜ。サウジアラビアには高速鉄道も走っているのね。そうだぜ。ハラマイン高速鉄道はスペインの技術を導入した高速鉄道で、2018年に開業した。最高速度はなんと時速300キロ、中東最速の列車だぜ。早速乗りに行こう。今いるのはキングアブドゥルアジーズ国際空港。サウジアラビア第二の都市ジェッダの空の玄関口だ。サウジアラビアのフラッグキャリア、サウジアの大型機がたくさんいるね。巨大な空港ターミナルの隣にこれまた巨大な細長い建物が建っている。今回乗車するハラマイン高速鉄道のキングアブドゥルアジーズ国際空港駅、通称 KIA 駅だ。高速鉄道は空港に乗り入れているんだね。そうだぜ。ハラマイン高速鉄道はジェッダ、キングアブドゥルアジーズ国際空港、キングアブブッダー経済都市の3駅を経由しメッカとメディナを結ぶ、複線電化路線であり、期間は標準期。総延長は約450キロ。東海道新幹線の東京米原間に相当する長さの路線だぜ。距離の割に駅が少ないのね。沿線は砂漠で人口密度が低いからな。ハラマイン高速鉄道のハラマインとはアラビア語で2つの聖地、つまりメッカとメディナを意味している。ハラマイン高速鉄道はイスラムの巡礼ルートに作られた高速鉄道だぜ。巡礼のために鉄道を建設するなんて、と思ったけど、よくよく考えると日本の私鉄にも寺社仏閣へのアクセスを目的に作られた路線は多いよね。そうだな。イスラム教徒にとっても聖地、特にメッカへの巡礼は非常に重要なイベントだ。一方、イスラム教徒以外がメッカとメディナの市街に入ることは厳しく禁じられているぜ。いくら聖地でも異教徒が街に入ることすら許さないというのは他の宗教では考えられないね。というわけで我々は終点のメッカ駅、メディナ駅に降り立つことはできない。さらに、3駅の途中駅のうちジェッダ駅は2019年に火災で焼失し再建中のため、イスラム教徒でない我々が利用できる区間はキングアブドゥルアジーズ国際空港、キングアブブッダー経済都市間のみだぜ。立派な駅だったのに開業後1年で焼失とは、もったいないね。そうだな。今回は KIA から KAC まで、唯一利用可能な2駅間に乗車してみるぜ。行ってみよう。KIA 駅の建物に入るとガラス張りの開放的な空間が広がっている。新しい鉄道なだけあって、駅はめちゃくちゃ綺麗だね。スーツを着た職員が不自然なほど大人数配置されており、親切に道案内をしてくれるぜ。外国からの巡礼者や鉄道に不慣れな乗客が多いから案内に力を入れているのかな。ハラマイン高速鉄道のチケットは駅の販売機でも買えるが、オンラインでの購入が主流だ。ハラマイン高速鉄道の公式サイトから簡単に購入できるぜ。最近開業した鉄道だから予約システムはしっかりしてるね。旅客サービスはビジネスクラスとエコノミークラスの2種類がある。VIP 車両や王族専用車両も存在するらしいが、オンライン上で座席を予約することはできないぜ。サウジ王族の専用車両、どんな内装なのか気になるね。前回紹介したノースラインと同じく、ビジネスクラスの乗客はラウンジを利用できるぜ。乗車前にくつろげるね。そろそろホームに降りてみよう。KIA 駅は東端式のターミナル駅だ。数キロ先のデルタ線で本線から分岐した支線の終点だぜ。天井が高くて開放感のあるホームだけど、何か違和感を感じるな。違和感の原因はホームと車高の低さだろう。ハラマイン高速鉄道の車両、タルゴ 350SRO は低床、低重心が特徴のスペイン製高速鉄道車両だ。ベースとなったタルゴ350は、スペイン本国では高速鉄道アベ用の車両レンフェ102系、112系として走っているぜ。鼻先が妙に平たい面白い顔の車両だね。タルゴ350はボンバルディア製の動力車でタルゴ客車を挟んだ集中動力方式の列車。小型の低床車両を一軸の車輪で連接した、日本の基準で見ると風変わりな車両だが、営業最高速度は300キロを超えるぜ。タルゴといえば、現役のフリーゲージトレインだよね。タルゴの中には車輪が左右で独立している構造を応用した機関可変のものも存在するが、タルゴ350は標準機のみ対応の車両だぜ。ハラマイン高速鉄道の車両の設計はレンフェ112系とほぼ同じだが、前面の形状は異なる。レンフェ102系、112系のアヒルの頭のような形状から丸みを帯び滑らかな流線形のデザインに変更されたぜ。新幹線のカモメ号にちょっと似ている気がする。
海外向け車両のデザインが変わるのは700系と T700 型の関係に似ているな。ちなみに、国外に輸出されたタルゴとしては他にウズベキスタン向け車両があるが、こちらは後継のレンフェ130系と同じ設計だぜ。タルゴは意外な国で走っているんだね。編成はレンフェ102系、112系より1両長い15両で、無動力の客車13両をボンバルディア製の動力車で挟んでいるぜ。15両?東海道新幹線並みに長いんだね。15両と聞くと長く感じるが、客車が単小であるため編成長は10両編成の E657 系と同程度。さらに、前後には動力車、中間にはカフェテリアがあり、連結部のデッドスペースが多いため、座席定員は E657 系よりはるかに少ない417名だ。構造上、どうしても客室スペースが狭くなってしまうのね。客車はスペインのタルゴ製。左右独立の車輪や車高が低い小型客車が特徴のタルゴ客車だ。コロコロとした可愛らしい車両だね。タルゴ客車は連接構造であり、一輪だけの車輪で10メートルの小さな客車を連結している。車両長が短いため、扉は各車両に一つしかついていないぜ。一輪だけの車輪でバランスを取れるのかな?車輪と車体が強力なサスペンションを介してつながり、安定した構造を作り上げているぜ。また、車体は小型で軽量化されているため、車輪は各車両間に一つでも問題ない。低重心、単小車両の独特な設計のおかげで、タルゴ客車は安定した高速走行が可能だぜ。実際に乗り心地を試してみたいわね。そろそろ車内に入ってみよう。落ち着いた雰囲気の車内だね。今回利用するのはビジネスクラス。シートピッチは広く、座席は高級感のある革張りだ。座席は2列プラス1列の集団見合い式配置で、車両長が短いため1車両あたりの座席数はわずか17席ほど。カーペットの幾何学模様などイスラムの伝統的なデザインを取り入れた内装となっている。座席の裏側には個人用モニターがついており、映画などのコンテンツを楽しめるぜ。まるで飛行機みたいだね。ビジネスクラスはデーツとアラビアコーヒー、軽食のサービスがついている。デイツとアラビアコーヒーはアラブ式のおもてなしである。たとえ一駅間の乗車であっても全てのサービスが提供されるようだ。さらに、編成の中ほどにはカフェテリア車両があり、軽食や飲み物を購入できるぜ。車内での食事には困らないわね。カフェテリアで購入したチキンブリトーを食べながら発車を待とう。10時45分、列車はゆっくりと動き出した。乗車中の列車は、ハラマイン高速鉄道7100番列車、メディナ行きだ。途中の停車駅はキング・アブ・ブッダー経済都市のみ、キング・アブ・ブッダー経済都市には45分後の11時31分、終点のメディナには1時間15分後の12時59分に到着予定だぜ。法務庁が長いね。2編成分の長さがありそうだな。年に一度の大巡礼発揮に備えてか、余裕のある設計になっているぜ。ハラマイン高速鉄道の普段の運行本数はどんなものなのかな?こちらが2022年現在の時刻表だ。運行パターンは5種類あり、合計15往復が運行されているぜ。前回のノースラインより本数が多いね。列車は駅を出てしばらくの間企画間を走行し、地上に出ると北向きに進路を変え、メッカ、メディナ間の本線に合流する。本線に合流すると列車はぐんぐん加速していく。モニターでは時速200キロ程度と表示されているぜ。速度だけでなく、メッカの方角が表示されるのね。さすがはメッカ巡礼のために作られた鉄道だね。本線に合流して間もなく、辺りは一面の砂漠となる。砂漠の中のまっすぐな線路を時速200キロで走行しているぜ。それではしばし、ハラマイン高速鉄道の車窓をお楽しみください。11時31分、列車は帝国通りに KAC、キング・アブ・ブッダー経済都市駅に到着した。KIA 駅に負けず劣らずの綺麗な駅だね。そうだな。駅舎は大きな箱のような構造で、天井が高く巨大。凝ったデザインの建物だ。外から見ると圧倒されそうになるね。一方、駅前の風景は非常に寂しいものだ。商業施設は愚か、建物も一切なく、ただ砂漠が広がっているぜ。砂漠の真ん中の駅なんて、利用する人はいるのかな?この駅は10キロほど離れた位置にあるキング・アブ・ブッダー経済都市へのアクセスを目的に作られた、Z
前国王、アブドラ国王にちなんで名付けられたキング・アブ・ブッダー経済都市は黄海沿岸に作られたサウジアラビア初の経済特区だ。自動車メーカーなど外国企業の工場誘致やコンテナターミナル、リゾート地の開発が行われている。何もない砂漠に新しい街を作る、リアルシムシティが進行中だね。都市開発がどの程度軌道に乗っているのか定かでないが、現状、KAC 駅の利用客は非常に少ない。KAC 駅で降りた乗客は数人だけだった。キング・アブ・ブッダー経済都市の他にも、超高速交通機関の周囲のミニ都市機能を集中させた170キロの直線都市ザ、ラインや 100% 再生エネルギーの海上浮遊都市オキサゴンなど、サウジアラビアにはぶっ飛んだ発想の未来都市計画が多数あるぜ。バブリーな未来都市が本当に実現するのか疑問だけど、もし成功すればサウジアラビアは飛躍的な成長を遂げそうだね。そろそろ KIA 駅に戻ることとしよう。到着した列車はメディナ発 KIA 駅の7141番列車だ。緑のアクセントが入ったシンプルなデザインはなかなかかっこいいね。ドアの塗装は車両によって異なり、ビジネスクラスは黄緑色、エコノミークラスは緑色だ。帰りはエコノミークラスを利用することとしよう。エコノミークラスは両側に席の配置だ。クッションが薄く固めの座席だが、全員分のコンセントがついているぜ。座席の模様はイスラムの幾何学模様だね。砂漠を貫く高速鉄道の建設は困難の連続であった。砂嵐や昼夜の気温差で車両がダメージを受ける、線路がすぐに砂に埋もれるなど砂漠ならではの問題に直面したため、開業は予定より8年ほど遅れたぜ。苦労して建設した高速鉄道なんだね。しかし、開業後の利用客数は予想を大きく下回り、運営は軌道に乗っていないようだ。さらにコロナ禍で巡礼者が減少し厳しい状況が続いているようだぜ。世知辛いね。16時29分、列車は帝国通り KIA 駅に到着した。KIA が位置するジェッダは黄海に面したサウジアラビア第二の都市だ。古くからの交易都市として、また、聖地メッカ、メディナの玄関口として賑わっている。ジェッダの歴史は古く、旧市街ある、バラドは世界遺産にも登録されているぜ。名物の魚料理も美味しそうだね。今回のサウジアラビア鉄道旅はここまで。次回は、シトリアドとペルシャ湾岸の港町ダンマームを結ぶ列車の旅をお届けする予定だぜ。ご意見ご感想をお待ちしております。チャンネル登録もよろしくね。それでは、ご視聴ありがとうございました。